はい、昨日さ、湘南リビングセンターってね、ケモチ君のところさ、ゴルフのコンペがあって、で、まあ、前回ね、優勝したからさ、まあ、今回もね、ちょっと上位を狙おうと思ったんだけど、ハンディキャップがついてね、なかなか難しいなと思って、ね、とりあえず行ったのよ。でね、不思議なことが起きてさ、ほら、ロッカーなんだよね、121番っていうロッカーでさ、でその中に荷物入れて、着替えて、で、コースに行ったんだけど、ね、あ、いけね、水忘れたと思ってさ、取りに戻ったの。で、ロッカー開けたらさ、何も入ってない。焦ったよね。それで、いきなりさ、フロントに行って、ね、ロッカーに入れた荷物全部ないんだけどさ、なんかやったって言ったら、あ、よくあるんですよ、何に言ってたらね、隣とかに入ってませんかみたいな。で、鍵がこれじゃないんだよな。オートロックになってさ、もうナンバーで閉めるやつなんだよ。でね、よくあるらしくて、隣のやつに出て鍵ね、閉めて、で、ナンバーを間違えて入れてたってさ、で、見たらね、120番に入ってたんだよ。で、立ち会ってもらってさ、お客さん、すいません、隣に入れてくださいって言われて、そこまで120番に移したんだけどさ、まあね、思い込みって怖いな。頭の中何が起こったかわからないみたいなさことあってね、ちょっとびっくりしたんだけど、まあ昨日のね、楽しくそんな形でゴルフやって、今週かな、今月もなんかうちのねゴルフコンペがあって、80人だそうだね。だから毎回毎回さ、やるたび増えてきてて、で今回ね、80人だからさ、大変な、ね、数でゴルフやるような形になるよね。で、まあね、山田君がまあ中心としてやってるんだけども、まあ、大したもんだなと思ってさ、まあね、今後もどんどん続けていきたいんだけど、その中でさ、いろんなほら関わりって出てくるわな。で、その関わりってすごい重要でね、要するにさ、関わると関わらないってあるよね。で、人ってさ、ね、別に関わらなくてもいいと思ってる人たちがいるんだよな。でも仕事ってね、関わらないと、要するにお互いに良くないってことね。僕は前の、ね、会社でさ、新入社員で入ってね、で最初にさ、ほら、ちょっとね、入社の時にさ、で僕はもう3年経ったら辞めますからと、ね、でそれまで給料1円もいらないって採用されたわけだよな。で当然だけどさ、周りの人たちは、あ、こんなやつに、ね、何一つ教えてやるかって感じだったんだよな。ところがさ、おかげさまでね、おかげさまでっていうかね、入社して僕は25の時に入ったんだけど、上司が24なんだよ。ね、年下じゃん。で、最初にね、どうしたかっていうと、こいつは夜遅くにさ、事務作業してんだよな。で、こっちはほら、朝から晩まで、ね、ほら、何もすることないわけじゃん。新人だから。でさ、誰も教えてくれないわけだよな。で、その時にね、どうしたかったら、ちょっとそれ手伝わせてよって言ったの。したら、え？って言って、ね、ローンの申し込みの用紙をさ、一生懸命書いてんだよな。で、それ、じゃあ俺書いてやるよって言って、で、書いてあげたの。ね、で書いてあげてるうちに、今度さ、じゃあこのローンの手続きさ、ね、一緒に同行させてよ言って、で同行するようになったじゃん。で1回でさ全部覚えましたよ、ね、あ、大したことないな、これ難しくないな思ったわけで、その後にね、そいつがこうね、ほら、ね、物件の案内とか行くじゃん。そしたら、じゃあ俺運転手で、ね、ついてくよって、俺と、ね、運転自信あるからさ言って、で僕は運転手でついてる。で、それで話を聞いてる。で、なんとなくこうね、不動産屋さんのさ、その、ね、落としどころっていうのをね、要するに、分かってくるじゃん。で、それで全部覚えたわけ。で、今度ね、たまたま電話取った人がさ、で、物件のね、問い合わせの人でさ、じゃあ俺、ね、お話しますよ、言って、で、同じように鍵の手配したり、ね、同じように、ね、売り主の子連絡したりして、で、案内して、いきなりね、申し込みもらったわけ。で、ね、入社してさ、1ヶ月内に1つ、ね、物件決めて、で、ね、やったことがあって、でね、それね、なんでできたかって言ったら、要するに関わってるからだから、ね、要するに新人がいる、ね、で新人はさ、当然だけども、何していいかわからないわけじゃん。で特に、ね、外から来た人、ね、何していいかわかんないよね。でさ、この人は、ね、要するに新人なんだけど、要するに、ね、教える人との関わりっていうのが必要だよな。でところがさ、この新人とかね、人によっては教えてもらうのが当たり前だと思ってる人いるじゃん、ね、そうすると教えてもらわないから何もできないっていう言い訳になるわけだよな。で上司の方は上司の方で、いや聞かないから教えなかったんだなるよね。そうすると
これね、お互いに不利益だってことを本人たちは気がつかないわけ、ね、だからだらだらと要するに、ね、あのただ時間だけ過ぎてスキルが上がらないっていうことだよな。でそれね、なあの全てに関わり持つことだ。でね、会社の中にいるとね、ね、いろんな指示を受けるよね。でね、あのこれはできないとか言う人いるじゃん。でね、できないってことは要は要するにやらないっていうことがある、ね、できないイコールやらないことだよ。でね、要するにさ、できないって言うとね、楽なんだよな。要するにやらなくていいから、ね、いや ね、それできません私、ね、やりません、え、やらないのみたいな、ね、なるとしょうがないから違う人がやるよね。でもさ、これは、ね、要するに本人は楽かもしれないけど結局この人いらないよねってことになっちゃうわけ、最後はね。で結果的に要するに昇給もしないし、ね、仕事もできないことになっちゃうよね。そう、なんとなく孤立していくわけだ。で孤立してくるとなんとなくさ、周りも相手にしなくなってくるわけだ。ってなると要するに、会社にいてもね、つまんないって話になっちゃうわけでね。僕仕事って何でもそうだけどもね、俺は前の会社もそうだし、学生時代もそうだし、アルバイトの時もそうだね。でこれ会社でこれ やりなさいって言ったとこはどうしたらできるかを常に考える。でだからね、いやこれやろうぜって言った時に要するに、いやそれ僕の仕事じゃないからやらないよって言ったことは一回もないですよ。あ、それ面白そうですねとか、いやそれ難しくないですかとか言いながらね、要するにやれる方法をいつも考えるわけで、そうするとやれる方法を考えるっていう、ただそれだけで能力って伸びるんですよ。でやる方向を考えると要するにやれることになるじゃん。で成果はね、要するに10点満点中ね、1点でもいいんですよ、成果が出てるってことだけどね、やらない人は成果は1も出ないってこと、ゼロのまんまですよってこと。そうするとずっとゼロのまんまじゃんってことで、ゼロベースって一番怖くてね、要するに前に一歩も進めないわけだから、要するに進まないってことで、結果的に周りの人が進んでるからね、結果的にはさ、自分自身が落ちこぼれていっちゃうってことね。よくさ、学校の中ではね、落ちこぼれの人っていっぱいいるじゃん。で俺もね、ある意味では落ちこぼれだったわけだよな。要するにもう極端だから、国語2以上取ったことないんだから、ね、1にはなんないけど2から上に行ったことないね。でだけどさ、ね、理科と数学だけは常に学年で3倍以内入るぐらいの、まあそこそこ頭良かったんだよ、ね、だから、ね、ある意味でさ、理科数学ができたから別にここまで、ね、できなくてもいいじゃん、英語なんかできなくていいじゃん思ってたから、なんとなくプライドが保ってたんだよな。でも全部できなかったらこれ本当の落ちこぼれになるわけじゃん。だから何かね、自分が秀でるものを作るには何かをね、前向きに、行動すること、これ一番重要だよってことで、会社の中でね、まあ、いろんな、ね、アンケートとかあるじゃん。で部署移りたい、理由は何ですか、でこの人とうまくいかない、あるよね。それはうまくいかないんだからうまくいくようにするよ。でも仕事としてさ、本当は、ね、要するに、自分自身にさ問題があるのに、ね、気がつかないで人のせいにする人って結構いるのよ、ね、こいつちょっとまずくねこれみたいなあるんだけど、でも、ね、まあ、会社の中でね、円満な形でさうまくいくためにね、いろんなバランスは取ってるね。それバランスって何かっていうと、やっぱり、ね、さっきのようにさ、関わり合いが要するにうまくできてるかできてないか、ね、人はコミュニケーション能力だから、でコミュニケーション能力がないと何やっても僕はうまくいかないと思うよ。なんでかって言ったら聞かない、ね、勝手な思い込みでやる、でなんでそんなことやってんの、それ違うんじゃないの言われた時に、じゃあ今までの成果は、ね、結局ゼロに等しいよねってことになっちゃうわけだから、ね、物を進める時に要するにこうしたらどうだろう、ああしたらどうだろう、ね、打ち合わせしながら関わり合いを持ってね、進めていくっていう事業の方が確実にうまくいくに決まってるわけね。だからそこはさ、よくね、仕事やる中で、考えながら行動を取ってもらいたいと思うね。で特にね、セクショナリズム持っちゃダメですよ、ね、要するに何でも要するに会社の中にいるうちは会社の仕事っていっぱいあるわけでね、雑用ってないから会社の中に、ね、これ全部仕事だから、ね、だから、ね、物事の見方を仕事として捉えられて行動してもらいたいと思うね、まあ、ぜひそういう意識持ってやってもらいたいと思います。お願いします。以上。